皆さん、こんにちは。兵庫県、日本人兵庫県民神戸市民の粟井圭介。本日2023年11月の10日、17時1分。昨日の、報道番組 NHK ニュースウォッチ9か、報道ステーションか、ワードビジネスサテライト。このどこかか複数のところで拝見させていただいたんですけども、松野官房長官が、給料上がった分は国庫に返納させていただきますということだったんですが、総理と、大臣、副大臣、政務官のことなんだとは思うんですけども、もともとその、公務員の人たちの給料が上がる話とかも、あれ一体何だったのかなっていうのが私からしたら謎だったんですよ、結局。何かの話でこういうふうなことにごちゃごちゃになったんでしたっけ？インターネット記事か何かで書いていたからでしたっけ？ちょっとその辺のところがもう僕の方でもよくわからないんですよ。ちょっと全然違う話に見えるかもしれませんけども、家の物件なんですけども、100万円ほど値下がりしてるんですけども、この物件、全く、ごめんなさいね、ちょっと、光が当たってるんで どうしても透けてしまうから、ちょっと今手をかざして見え、こういうふうに。これが令和5年9月30日、令和5年9月30日の、物件で、2398万。で、こちらは、全く同じ物件で、ちょっと見えますかね、下の小さい文字。令和5年、この辺りなんですけども、すごく小さな文字、ちょっと透けて、ちょっと低かざして、一応読み上げますね。令和5年11月30日。全く同じ物件なんですけど、100万ほど値段が下落してるんですね。で、2ヶ月ほどの経過でなんですよ。だから、そのリフォーム自体は令和5年8月末にリフォームが完了してる、平成12年5月に、建築された物件なんですけども、こういうことも起きてるんで、正直謎が謎を呼ぶような状況ではあるなと。その人口の件とかそういうことを私がいろいろお話ししたから、その改定が云々ということで空き家云々の話だとか、それでやっと話が四方八方に飛んで、やっと落ち着いた価格になってきたのかとか、ちょっとよくわからないんですよ、全体的な状況なども。で、とにもかくにも、今、昨日流れたニュースは、昨日流れたニュースは、国庫に返納、上がった分は返納しますっていうことを、松野官房長官はおっしゃっていました。だから、総理、大臣、副大臣、政務官のことだとは思うんですけども、一般の公務員の人たちまで影響が、出るものなのか何なのかとか、ちょっとよく正直わからないです、私の方も。やっぱり自分で書類目を通してる人間とかじゃなかったらわからないんでしょうね、きっと。いろんなケースがまた出てきて。いや、いろんなね、その給与の算定表とかの、その、ベースアップ、賃金のベースアップの仕方で、実力云々とか、その、成果主義みたいなところで、パーセンテージ、変わるっていう、そういう、表もありますから。だから、基本給のベースアップだから、それなんですよね。だから人によってケースが違うでしょうから、以上です。とりあえずテレビで公表されてるその内容を素直に受け止めて、YouTube にアップロードすると。そういうふうな形で、
だからまあ3割返納とか2割返納とか1割返納の話については松野さんはこれっていう内容は昨日のニュースではおっしゃってませんでした。だから私もいろんなもの見たので、給与、だからまあ謎が謎を呼ぶで、まあそればかりに固執してもしょうがないんで、まあ今日はね、あの農業関係のところをいろいろ調べて、YouTube にアップロードしています。まあ行政の方で耕作放棄地は抑えてほしいと。まあそれをしなかったら多分農業広がらないですね、縮小する一方ですね。以上です。皆さんご対応のほどよろしくお願いいたします。